はい、今回はハムちゃんのゲージを掃除していきたいなと思います。こちらジャンガリアハムスターのプクちゃんと申します。最初にちょっと自己紹介の方をね。はい、こちらのね、本当におとなしい子ですね。手のひらが大好き、プクちゃんです。ジャンガリアハムスターのノーマルです。ほんと可愛いですね。ということで、餌の鳥ですね。餌と、こちらですね。いつも寝ている、はい、寝床ですね。寝床。寝床の綿もね、ちゃんと交換してあげましょう。綺麗なものに。で、こちらの砂入れですね。ちょっとぶっ壊れている砂入れ。ちょっとこれね、固定できないんですよ。パカパカなっちゃって。おしっこもちゃんとしてますね。これも取っていきましょう。そしてですね、はい。こちらのおかくず。いや、ぷくちゃん優秀だな。もう全然汚れてない。一週間に一回やってるんですけど、一番優秀。うちハムスターね、めっちゃいるんですけど、まあ、その中でも、まあ、ダントツ優秀ですね。もう完璧。うん。いや、偉いな、お前。ほんと偉い。で、こちらのね、おかくずを取っていきましょう。よいしょ。よいしょと。うん、ほんとに優秀。こんな優秀な子初めてですね、ほんと。もうリビングに小動物26匹いるんですけど、降りちゃいましたね。じゃあ、こちらのぷくちゃんちょっとね、専用のサークルの方に入れておきましょう。まあ、部屋んぽできるね、サークルですね。はい。で、あとはですね、これ、おすすめですね。これ100円均一。ダイソーで売っているね、ほうきなんですけど、こちらを利用すると、簡単に、こういうふうに簡単に、取れてしまいます。本当に優秀なダイソーさんの商品ですね。ハムスターのことをね、本当考慮してくれてるほうきですね。グラスハーモニーを掃除するんだったら、これと言わんばかりのほうきですね、本当。もうちりとりもね、ぴったり入るので、完璧。で、ここまでね、ささーっと終わってしまったら、あとはね、こちらの、除菌できる拭き取りフォームで、拭き拭きしていきましょう。簡単です。で、今やってることは、1週間に1回やるべき掃除ですね。で、1ヶ月に1回ぐらいは、このゲージを丸ごと水洗いしてください。うん、まあ、その理由としては、やっぱりね、カビとか、その辺生えてしちゃうので、綺麗に保ちましょう。で、あとね、1ヶ月に1回の理由は、水洗いはそこまでしなくていいです。1週間に1回とかする人いるんですけど、そこまでやる必要はないと。はい。ハムスターはね、完璧に匂い取られるのね、嫌いな動物なので、少しはね、ちょっと匂いをね、残してあげましょう。ということでね、まあ、ちゃんとね、あと、ふきふきするところね、やっぱりこの忘れちゃいけないのは、この窓ですよね、窓。ここをね、ちゃんと拭いてあげないと、ここね、結構ペロペロする子が多いんですよ。ペロペロする子が多いので、これ壁をね、一番舐める壁を、ちゃんと拭いてあげましょう。まあ、ここにね、雑菌が溜まりやすいので、一番注意するところですね。ここを一番拭く。まあ、それができれば完璧です。はい、ってな感じで。はい。で、あと忘れてはいけないのはね、寝床。寝床をきれいに保ってあげる。これが結構一番大事です。はい。巣箱よりも、こっちの寝床をきれいに保つことによって、なんだろうな。嫌な匂いをね、発しなくなります、ハムスターが。はい。だこちらもね、まあ、できればこれは水洗いでいいです。うん。これに関しては水洗いでもいいです。はい。こんな感じで、匂いもちゃんと取れました。で、こちらにですね、うちがいつも使っているのはこちら。ペットワンさんの商品、消毒と柔らかお布団というものを、こうね、入れる前にちょっとこうやって、ほぐしてあげてからこういう風に入れてあげましょう。はい。で、あとはですね、またペットワンさんの商品なんですけど、こちら。ふんわり柔らかいペーパーマット。ペーパーマットを利用している理由としては、今までね、まあ、木のね、おかくずとかを利用していたんですけど、アレルギーのある子がたまにいるんですよ、木のアレルギー。まあ、そういう子がいることを考慮すると、やっぱりね、紙が一番いいです、結論。で、あとね、結構安い、紙。
うん。まあ、中には高いものもあるんですけど、ペットワンさんのこちらのね、商品であれば、かなり購入するのは、ハードルはね、高くないです。はい。で、あとはね、もう戻していくだけですね。あ、元あった位置に、こうやってね、ささっと、戻していきましょう。で、滑車もね、拭いてもいいんですけど、まあ、汚れてなければ、まあ、拭く程度でいいんじゃないかなと思います。はい。で、あとはね、砂をね、ちゃんと、掃除してあげてって感じですね。砂はね、毎日やってください。トイレ掃除。トイレ掃除はね、やっぱやってあげてください。人間もね、まあ、毎日やりますよね、トイレ掃除。まあ、それと同じです。ハムスターもトイレはやっぱ綺麗な方がいいと、まあそうおっしゃっておれ、おられますので、ちゃんとね、砂もちゃんと綺麗にして、入れてあげてください。うん、まあ、こんな感じで終了ですね。で、あとね、餌もね、ちゃんとね、入れてあげてください。ちゃんと入れてあげてください。まあね、ペレットだけじゃなく、グラノーラとか、あとハムスター用のちゃんとしたペレット、ミックスフードあげてもいいんですけど、本当はやめた方がいいです。あれ、カロリー高いです。ひまわりの種とか結構いっぱい入ってるので、ひまわりの種なんかね、ハムスター2、3粒で大丈夫です、1日。2、3粒もあげなくていいんじゃないかってぐらい。結構栄養素高いので、あんまあげすぎは良くないです。ひまわりの種に関しては。結構あげちゃう人多いんですけど、あんま良くないです。ということでね、ここまで終わりました。はい、ぷくっちゃんおいでー。おいでぷくっちゃんおいでー。お待たせいたしました。綺麗なお家の出来上がりです。はい、どうぞー。はい。どうですかね、喜んでもらえますかね。うん、喜んでもらえてますね。ということでね、ここまでが、ハムスターの簡単なゲージの仕方ですね。ゲージの掃除の仕方。はい。あとね、ハムスターの紹介。ああ、綺麗なお家に早速入っていきましたと。うん、よかったよかった。ってことで、ハムスターたくさん飼っていますので、これからも動画投稿していきますので、チャンネル登録、お願いいたします。あ、ちゃんとね、砂も入ってくれました。ありがとうございます。